壊した日常を逃げまとう中、出会ったのは幼なじみの親友だった。アスラン、キロ、コズミックイラー71。遺伝子調整が行われた人類コーディネーターとこれまでの人類ナチュラルは対立し、ザフトと地球連合軍に分かれ戦争状態にあった。この争いに巻き込まれた僕は地球連合軍のストライクに乗り組み戦うことになってしまったんだ。生き延びるために、仲間を守るためにできることをするしかなかった。戦艦アークエンジェルは僕たちを乗せ地球を目指し戦場を切り抜けていく。ありがとう。あ、いえ、コーディネーターのくせに慣れ慣れしくしないで。アスランのいるザフトのクルーゼ隊が執拗にアークエンジェルに襲いかかる。本当は戦いたくなんてなかったんだ。でもキラ、お前も一緒に来い。お前が地球軍にいる理由がどこにある。僕だって君となって戦いたくない。でもあの船には守りたい人たちが、友達がいるんだ。ならどうやって勝ち負けを決める。どこで終わりにすればいい。敵である者を全て滅ぼしてか。昔友達に、大事な友達にもらった大事なものなんだ。お前がニコルを、ニコルを殺した。僕は敵同士であることの意味を知った。アスラン、キラー、殺されたから殺して、殺したから殺されて、それで本当に最後は平和になるのかよ。何もできないって言って何もしなかったら、もっと何もできない。何も変わらない、何も終わらないから。思いだけでも、力だけでもダメなのです。だから、キラの願いに、行きたいと望む場所に、これは不要ですか？少し分かった気がしたんだ。僕たちは、何と戦わなきゃいけないのか。戦争を止めるため、ラクスからフリーダムを受け取り、仲間のもとへ。アスランも、この介入は俺個人の意思だ。この判定だ。俺たちは本当は何とどう戦わなくちゃいけなかったんだ。みんなで一緒に探せばいい。それもさ、ダフトと地球連合軍の戦いは熾烈を極め、後戻りできない状況へと変わっていく。平和を叫びながらその手に銃を取る。それもまた悪しき選択なのかもしれません。でもどうか今この果てのない争いの連鎖を断ち切る力を。やっぱ俺って不可能を可能に。死ねば誰もが望んだの。君のようになりたいと、君のようでありたいと。それでも僕は、力だけは僕の全てじゃない。本当の私の思いがあなたを守るから。逃げるな、生きる方が戦いだ。それでも守りたい世界があるんだ。こうして戦争は終結を迎えた。でもコズミックイラー73、争いの火種が消えることはなかった。また戦争がしたいのか、あんたたちは。いくら綺麗に花が咲いても、人は守
そしてコズミックイラ75、物語は続いていく。